最近咳が止まらない人増えてます。僕もです。前回の動画でも紹介したんだけど、咳にはいろんな原因があるんだ。今回もよくある咳の原因を教えるから、前回の動画と合わせて確認してね。一つ目、鼻水上気道外装症候群って言うんだけど、鼻水が喉の奥に流れて、気管支に入って起こる症状なんです。痰が出やすくて頭が重い。横になると咳が悪化する特徴があります。冷えや乾燥で悪化しやすいので、エアコンガンガン効かせるこの時期は注意して。二つ目、アトピー。実はアトピーで咳が出ることもあるんだ。咳が出るときに喉が痒い、イガイガしている特徴などがあるよ。三つ目、原因がわからない。病院に行っても原因がわからない人って結構多いんだよね。この場合は漢方で良くなる人が多いから、心配な人は DM くださいね。